こちゃん、違う違う、こちゃん、あらららら、こちゃん、これはですね、犬用の甘酒なんですけど、ちょっとここちゃん、なんかおもちゃと勘違いして遊んでしまっている。あ、ちょっとそこやめて、開かなくなったら困るから。まさかこんな興味津々だと。おお、じゃあなんかやっぱり匂いがするのかな。匂いする？ちゅるちゅるでモテないね。これだっておもちゃじゃないもん、ここちゃん。ここちゃん、それおもちゃじゃない。ちょっとほんまにちょっと待って、変形させないでね。いや、これ完全におもちゃやと思ってんな。完全になんか違う用途のものだと思ってな。このキャップがボロボロになってしまった。はい、こんにちは、みこです。今日はですね、この犬用の甘酒っていうやつがありますので、これをちょっとココさんに飲んでもらおうかなと思っております。これね、犬酒屋のごまさんにいただいたものなんですけど、犬用甘酒、すごいね。そう、犬用の甘酒ということで、ちょっとこれは私も初めてでございます。でちょっとね、ココちゃんがおもちゃだと勘違いしてこの辺カミカミしちゃって穴開いちゃったんですけど、ちょっと飲む点滴だって。ね、飲む点滴だし、とりあえずこれちょっと開けてみます。ガタガタやねんけど、キャップが。はい、これね、ちょっと初めてなので少量でいいですかね。まず、どうぞどうぞ。まずちょっと我々人間が味見でいただきます。甘い、めっちゃ甘い。ちょっと私もすいません、いただきます。無砂糖、無添加、ノンアルコール。麹の匂いすごいする。甘っ、めっちゃ甘い。どれぐらいの量をあげたらいいんでしょう。確かにこれ甘酒のアルコール抜きや。めっちゃこれ美味しいね。私初めてあれかも、犬用のものでまともに美味しいと思ったかもしれない。でもこれ猫でもいけるらしい。あ、そうなんや。全然美味しいけど。ちなみに15から30ミリリットルを基本にフードに混ぜるか、そのまま与えてください。うん、水で薄めたりヨーグルトに混ぜてもご使用いただけます。はい、じゃあちょっとこれ、まあ、こうちゃんね、美味しいのはほんまに美味しいんですけど、美味しいのは分かったけど、まあ、ちょっとだけね、ちょっとだけこれぐらいかな。そうやな、初めてだから。で、これなんかキャップして冷蔵庫入れとけば1週間ぐらい持つらしいので。キャップ壊れてますか。キャップ壊れてますけど、じゃちょっとこの杯で、はい、いただこう。そこに置く、ここでいい、そこでいいんじゃない。待てよ、じゃあ待てよ。よし、ついにココちゃんもお酒を飲みましたね。ほんまやな、ためらわずいくね。これ甘くて美味しかったかな。ほんま美味しかったね。ちょっと夕方で暗くてピントはあれだけど、ココちゃん、あ、すごいわ、美味しいって。これなんかあれやね、蜂蜜とかとまた違う甘みやし。食前酒を今飲んでいますね。食前酒飲みましたね。ココちゃんどう、美味しい。いやー、犬バカ屋さんにありがとう言ってください、ココちゃん。もう一杯あんたもいける口やの。はい、ごちそうさまでした。美味しいって、ね、美味しいって。いや、美味しかったもんね。美味しかった。いや、よかったね、ココちゃん。はい、ごちそうさまでした。待てよ、よし、メインディッシュに行きました。メインディッシュに行きましたね。食前酒からのメインディッシュに、どうですか。最高です。最高ですか。よかったよかった。うん、やっぱ食前酒があると違うんじゃないですかね。一緒でしょ。一緒ですか。私はテンション上がりますけどね、食前酒。それは間違いない。ココさんもほらテンション上がってますもん。どうですか、本日の晩御飯はですね、
ラム肉のごった煮です。ラム肉だからちょっとねトマトとかこうメインに野菜はね入ってますけど、はい、お子さんおいしい？これ食前酒いいね。あれちょっとワンコと乾杯もできるんじゃないかな。ちょっと今日はあの初めてだったので少量でしたけど、これかなりココさん気に入ったみたいだし、ちょくちょくお世話になりそうな気がします。ココちゃんだけが飲んで我々が飲まないなんてそんなことあるわけありません。ということで今日はですねこの DDA というワインを、用意しました。かなり奮発しました。はい、1本2500円ぐらいするからね、高いよ。これでね、これね、実はノンアルコールのワインなんですよ。私すごい調べて、もう厳選して買ったの。で、最近実はノンアルコールにすごいハマってます。ね、なんか、去年の末に、うちの実家に帰省したんですけど、その時に、何？実家でさ、そう、ノンアルコールしか置いてくれてなくて、それでまあ、仕方なくじゃないけど、ノンアルばっかり飲んでたんですけど、それで、あ、ノンアルも美味しいなってことに、まあ、気づいて、最近、我々も、ちょっと健康のために、ノンアルにしてます。休肝日が増えました。休肝日めっちゃ増えた。ビールも取ってくる？あ、ビールも取ってき？これほんとビールかな？そう、これもね、ほんまにビール。これも、最近おすすめ。これ実家で飲んでたやつですね。ベリタスブロイというビールなんですけど、このビールもすごく美味しい。なんかネットでは苦手っていう人もいるんですけど、私はすごい好きな味です。私ビール好きですけど、ビール好きにはいいと思うな。なあ、本当になんかこれ作り方がすごくって、あ、すいません、ちょっとココちゃん今からの時間全然関係ないもん、私らのお酒の話になりますんで嫌な人は切ってください。はい、ということでビール好きの皆さん、あのですね、これね、ビールを普通に作ってアルコールがある状態で製造して、その後にアルコールだけ抜くという製法で作ってるんですって。だから添加物も入ってへんし、で、あのビールの持ってる栄養もそのまま入ってるんですよ。だからあのこれ飲めば飲むほどに健康になるっていうか、本当かよ。いや、ネットに書いててちょっと、あ、それリンク貼っときますわ。ほんまかよって私も思ったけど、でもほんまやったら飲みたいやん、そんなビール。最近は毎日飲んでるのがこれね。ほんで、これね、満を持してワインのノンアルないんかなと思って探したのがこちらで、このディディエですね、通販で日本で5500円とかやったんですけど、高いやん。うん、だからすごい頑張って奮発して買ったんやけど、試しに飲んでみましょうっていう今日動画です。そう、試しに飲んでみようって。ほんでね、これプリントが、入ってて、これメルローかな、メルローとカベルネを頼んでおります。でね、これがすごいのがね、無添加、酸化防止剤、その他の添加物不使用、もう頑張っとんねんっていうのがもうこの手紙にふつふつと全部読ませてもらったけども、感動するぐらいこだわり抜かれたブドウジュース。ブドウジュースって言ったらブドウジュースなんですよね。手間とコストは比較にならないぐらいかかりますが、果汁を殺菌してから瓶詰めするのではなく、果汁をね、瓶に詰めた後で一本一本丁寧に時間をかけて低温殺菌します。こうして酸化と発酵を抑える真空状態に近い、瓶の中で生きてる酵母により、時間が経過しても品質は劣化しませんって、これすごくないですか。でなんか味わい深くなっていくんですって、時間の経過とともに。普通のブドウジュースはもう酵母が死んでるから死んだジュースだと書いてありますすごい、むちゃくちゃ、ブドウ酵母のいないその他ブドウジュースはいわば死んだジュース。完成した時点がピークなので、時間の経過とともに香りはなくなり酸化し、特に開栓後は品質は劣化します。そのために通常酸化防止剤が添加されるんですよという説明があるんですが、まあ、このディディは全く違う逆の発想なんやと。なんちゃら飲みましょうよ。あ、飲みましょう。はい、楽しみだよね。こちゃん見上げてますね。見上げてる。ちょっと待って、お、取れた。いいね、この開けやすい感じが。あ、コルクじゃないんだ。あ、いいですね。いい色いただきます。外は明るいけど明るくはないか、もう6時だもんね。なんかめっちゃワインではないけど、ブドウジュースでもないよ。なんか言ってください。じゃあ、すごいね、いただきます。最高。ワインワインワインではない。でも
私これよりは好き。あ、ほんと。じゃあちょっと変えましょうか。見た目はまあなんか薄いワインやな。あれやな、ほんまにもっと甘いもん。ブドウジュースってちゃんとなんか酸味があってちょっと渋みも出てて。あ、ほんとだ。なんかメルローですって言われたら、あ、へーみたいな。アルコールのないメルローこんななんやみたいな。どう？うん、ワインで飲んだらワインじゃないね。じゃあこれちょっと飲んでみていいですか？あ、もちろんもちろん。喉越しがいいですね。どうですか？これビールやもん。これ味マジビールやもんな。いただきます。乾杯。グビッと飲んで。ビール。飲んでね、ビール飲んだなって気するけどね、酔わないんです。パパはね、これ飲み始めた時にめっちゃビールやっても酔わない、俺は何を飲んでるんだって言ってましたからね。そうそうそう。ちょ、ほんでね、ノンアルコールにしてめっちゃ体調がいいんですよね、パパは。体調いい、めっちゃいいんですよ。だから今まで何だったんだって。今まで二日酔いになっても無理くり起きて気持ち悪い中散歩行ったりしてたけど、そんなことせんでいくなったなっていうのがね、すごい嬉しいの。飲むけどね、普通にアルコール飲むけど、今ね、2本飲んだだけで寝ちゃう。うん、そう。かなり弱くなりました。まあ、もともと年齢ととも弱くなってますからね。うん。あ、でも、これでパスタ食べたら酔えるんじゃないですかね。ほんと？ちょっともう一回。酔えませんかな。いや、でもこれで多分、ゴマさん、ムーさんおったら酔える、私は。うん、でもまあ雰囲気や。結局香りはね、ワインよりだもんね。よりより、本当に。ちなみにこのベリタスボロイはよりとかじゃなくてビールで、その後エビスを飲んだらエビスの方がうまいとパパは言ってたけど。あ、そう、エビスの。でもこれ慣れるとこれがビールになってくるんで、酔いたね。これのね、すごいとこはね、あのビールって頑張ったら何本でも飲めるやん、うん、これ飲めない。なんかあれの、今まで飲めてたのはアルコールの力やったよな、うん、もっとアルコールを欲してる、まあ、要するにアルチューってこと。そう、我々アルチューかもしれない。予備軍だよね。とりあえずね、どこまで続くか分かんないですけど、まあ、まあまあまあ、どうしてもアルコールが飲みたい時以外は我々ちょっとノンアルコール行こうかなと思っています。34歳、頑張ります。はい、ノンアルに目覚めます。じゃあまた。飲んでるみたいに見えるな。酒好きの顔してるからしょうがない。はい。もしこの動画を楽しんでくれたら、チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。じゃあまた。